かかったんじゃない3000円やったら3140出してくれへんね円だってここまで来るの見た4500円見てんね4000円3140円ここで1万円ですよ私みたいなのって言っちゃったっけ鳥のいや鷹みたいな足みたいなシールシール貼ってはったな忙しいなあー抜けた抜けたー琵琶湖琵琶湖琵琶湖見えた山の重なりすごいよ山の重なり一応トイレはなあ少しは近くない少ないですね少ないちょっとね坂うまいなあれなんかトロッコみたいなのあるよね。うわ楽しそう。
짱. 네, 짱.なんか絶対寝る前騒ぐもんね。おい。아, 뒤에 있다.